どうも皆さん、こんばんは、セルジオでございます。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。さて今回もやっていきましょう。家飲み新定番となるか、ワールドブレンデッドウイスキーの新作を開封紹介飲み比べということでお届けしていきたいと思います。さて今回は久しぶりの単品レビュー動画ということで、日本の蒸留所から出ました新たなウイスキーを一つ紹介していきたいと思います。最近は価格の高騰であったりとかプレミアムのお値段などが続いているジャパニーズウイスキーですが、新たにワールドブレンドという形で日本の原酒と海外の原酒それぞれをブレンドさせたこのワールドウイスキーというのが新ブランドで誕生いたしました。今回はそちらを徹底的に深掘りして紹介してまいります。取り上げていきますのがこちら。さて今回の主役となりますのがこちらでございます。ワールドブレンデッドウイスキー朝霞蒸留所&フォーということで、こちらのワールドブレンデッドウイスキーを一つ取り上げていきましょう。では早速中身開けていきたいと思います。さあこちらがその中身でございます。朝霞蒸留所&フォーということで、2023年の1月に登場いたしました新たなワールドブレンドのウイスキーでございます。こちら福島県にございます朝霞蒸留所さんのこのモルトウイスキーを中心としまして、スコットランド、アイルランド、アメリカ、カナダといったこの日本を含めた5大ウイスキーの原酒というのがブレンドされてるんですね。なので朝霞蒸留所&フォーという形でリリースされております。私も昨年の12月に行われましたジャパニーズフェスにて先行シーンが出ていましたので、そちらをね興味津々で一杯いただいてまいりました。あのイベントからだいぶ時間も経ちまして、久しぶりに飲んでいきますので、どんな特徴を楽しめるかですとか、いろいろな飲み方や飲み比べを通じまして、今回はこの朝霞蒸留所&フォーを深掘りしていきたいと思います。ということで今回の動画の流れといたしましては、まずこのボトルを提供している朝霞蒸留所さんについても簡単におさらい、そしてこの朝霞蒸留所&フォーについて紹介をしつつ開封テイスティングしていきます。さらに同価格帯で悩ましいワールドブレンデッドモルトですとかワールドブレンデッドウイスキー、これらとも飲み比べてそれぞれの特徴や魅力を紹介してまいります。最後はもう自由な飲み方でロックですとかハイボールであったりとか、どんな飲み方でどういう特徴が際立つのか、この&フォーの魅力をさらに深掘りしてまいります。今回の動画も盛りだくさんですので、タイムチャプターも下につけてあります。プレミア公開の後から好きなところに飛べますので、よかったら中身だけ知りたいとか、飲み比べの部分知りたいであったりとか、それぞれご要望に合わせてお好きなところをお楽しみください。特にテイスティングの部分のコメントに関しましては、完全に私の独断と偏見と経験と妄想でお届けしてまいります。この動画参考になりましたら、ぜひグッドボタン、それからチャンネル登録で応援のほどどうぞよろしくお願いいたします。それではこちら、朝霞蒸留所の新ブランド、朝霞蒸留所&フォーに迫っていきましょう。さてそれではまずこの&フォーを提供している福島県朝霞蒸留所について紹介していきたいと思います。まずこの蒸留所の大元というのは1765年創業というかなり歴史のある老舗の酒蔵、笹の川酒造さんによって運営されています。この笹の川さんに関しましては、後のイチローズモルトへとつながる当時の羽生蒸留所の原酒というのを一時的な預かり先として承諾したことでも知られてますね。というのも羽生蒸留所を抱えている当時の東和酒造というのが経営難に陥っていた時に、譲渡先の新会社がウイスキー事業を行わないと判断したことから、せっかく蓄えていた原酒が破棄されてしまう危険性があったんです。そんなところを現在のベンチャーウイスキーの悪党一郎氏が預かり先を探して奔走したって話は有名ですね。その最後の預かり先としまして、原酒が破棄されるのは耐え難いという思いから救ってくれたのがこの笹の川酒造さんでございました。そこから現在長い時を経まして、ベンチャーウイスキー悪党一郎氏にも誘われる形で2016年にこの朝霞蒸留所が稼働したんですね。そこからウイスキー作りが始まっております。本当にこの日本のウイスキーというのはこの小さな島国の中でいろいろなドラマとつながりがあって面白いですよね。この笹の川酒造さんが預かった原酒が後のイチローズモルトという形で世界へ羽ばたいていくことを考えますと、本当にこのご縁と偶然が重なってウイスキーができてるんだなっていうことをね、本当に実感いたします。特にこのベンチャーウイスキーの悪党一郎氏も頻繁にこの蒸留所に足を運んで、当時から秩父における製造ノウハウを伝えて、それがこの朝霞蒸留所に受け継がれる形で使われております。特にそのノウハウというのはこの朝霞蒸留所さんのポットスチルにも受け継がれていまして、初流に使う釜、1回目に使う蒸留釜は秩父蒸留所と同じ2000リッターのサイズの釜が使われてるんですね。こんなところもご縁を感じます。さてここからはこの朝霞蒸留所&フォーについて触れていきましょう。
ラベルのデザインもね、なかなか渋くてかっこいいですね。裏面に関しても、この日本を含めた世界地図が載っていまして、それぞれ海外のモルトウイスキーであったりとか、海外の原酒をブレンドしているというところが書かれてますね。特にこちらに関しては、百聞は一見にしかずということで、実際飲んでみてその香りや味わいがどうなのか、それを中心として紹介していきたいと思いますし、どんな方におすすめかっていう点も触れていきたいと思います。これがどこの蒸留所の原酒を使っているかっていう点は、公式では熟成年数含めて一応非公開になっております。アルコール度数は 47%、 価格は4000円税別でだいたい売られてますね。それこそ昨今の日本のウイスキーとか、それからワールドウイスキー、グレーンウイスキーなども、だいたい1本5000円オーバーであったり、シングルモルトになれば特に1万2万であったりとか、かなりの価格になっているところがありますけれども、その中でこのワールドブレンドで4000円台っていうのは、とってもね、その比べてみると良心的だとは思いましたね。さて、それではここからはですね、この4種類とも飲み比べをしながら、このアンドフォーの魅力に迫っていきたいと思います。特に同じ新興蒸留所で 47% のブレンデッドを出している、こちらに関してはブレンデッドモルトですけれども、アマハガンとも飲み比べしたり、さらには以前からつながりがあるこのベンチャーウイスキーですね、このイチローズモルトのモルト&グレーンと比べることで、その違いというのが一番ここが分かりやすいと思います。さらにこのワールドウイスキーの代表的な青も飲み比べることで、それぞれ4つの特徴や魅力、どんな人におすすめかっていうところも分かると思います。それではここまで長くなりましたけれども、アンドフォーの世界へ飛び込んでいきましょう。さて、それでは準備完了いたしました。こちら朝霞蒸留所 &4 をいただいていきましょう。ちょうどね、朝霞蒸留所さんのグラスもゲットしてありましたので、こちらでいただきたいと思います。色を見ていきますと、割と淡い黄金色系の色味ですかね。結構透明感のある色味かなと思います。それでは今日も一日お疲れ様です。乾杯。では香りからいただきましょう。うん、あ、香りはね、今すごく柔らかい立ち上がりですね。こうゆったりと穏やかな印象もありますが、割とこのモルティーな印象がありますかね。麦芽のニュアンスがあるのと、それからほんのりとその奥の方から焙煎したような麦芽の香りだったりとか、穀物をふっくらと焼き上げたような、そんな印象もあります。なのでほんのりとピート感もありますね。ふっくら焼き上げたパンだったりとか、その中にかすかにレモンだったりとか、レモンシロップみたいな、ほんのりとこの柑橘系の爽やかな要素もありますかね。12月に飲んだ時は結構モルティーな部分というか、穀物感をすごく拾ったのと、もう少しこのウェハースみたいなね、甘いお菓子みたいな香りとか、そういうところが中心に拾ったんですよね。今日飲んでみた印象としては、若干まだ若い要素もありますが、このニュートラルなね、グレーンのまろやかな甘い香りと、それからモルト感と、ほんのりとこのピートの特徴、そして奥の方にかすかにこのレモンシロップみたいなね、柑橘系のフレッシュな酸味だったりとか、フルーティーさもあるかなと思います。では飲んでみましょう。うん、あ、これはいいですね。結構飲んだ瞬間やっぱり 47% ということで、結構厚みがあるんですけれども、そこまで味わいの主張は強くないかなと思います。穏やかでゆったりとこのまろやかな甘さが抜けていくかなっていうところですね。最初のトップに感じたピート系のニュアンスとか、この麦芽の風味だったりとか、そういうところはこうまとまって抜けていく感覚があるので、意外とこのワールドブレンドということで、結構それぞれのキャラクターがバッと出てくるのかなと思いきや、全体的にこう穏やかにまとまった感覚がありますね。結構丸みがあると思います。うん、うん、これだったら本当に飲み疲れせずに、ずっと家飲みとかでハイボールとかロックとかで自由に飲めそうな感じはありますね。今ワールドウイスキーとか含めて結構5000円オーバーのウイスキーがいっぱいある中でも、これが4400円で税込みで買えるのであれば、かなりいいんじゃないかなと思います。それから全体的に見えてくるのが、この少し熱を加えたような蜂蜜っぽさみたいな、それからアメリカンオークが主体なのかなって思われるような蜂蜜だったりとか、ちょっと明るいこう黄色系のフルーツみたいな要素もほんのりと見えてきて、いろんなこの飲み方としては柔軟性がすごく幅広く楽しめそうな、そんなボトルだと思いますね。さて、それでは多くの方が気になるんじゃないかなという、この 4,5,000円、6,000円くらいのワールドブレンド系、どれがどんな魅力があるのかっていうのを一気に飲み比べして紹介したいと思います。その中でこの朝霞蒸留所 &4 がどういう位置づけになるかっていうところも飲み比べしながら探っていきましょう。では改めてね、まずこちらの&4からいただきます。
ほんのりと塩味を含んだような穀物の甘い香りがありますね。全体的になんだかモルティーで、すごくこの丸みのある甘さと、かすかに焙煎したような香ばしさっていうところも香ってきますね。その中にかすかな酸味が見えるような、これがなんだかすごく優しいですね。また癖になるような穏やかでまとまりのあるブレンドだなと思います。そして続いてはアマハガンです。こちらだけブレンデッドモルトタイプにはなるんですが、長浜蒸留所とそして海外のモルトウイスキーっていうところを重ね合わせているタイプですね。それの第1弾のエディションでございます。それでは乾杯。スランジバーいただきます。あーすごい、もうはっきりとしたモルトの香りですよね。このやはりこの長浜蒸留所さんの持っているすごくこのプレーンでね、まとまりのある麦芽の甘い香りだったりとか、他にもレモンティーみたいなね、すごく透明感のある綺麗なピュアな立ち上がりがありますね。これは本当落ち着く。かすかにアップルキャンディーみたいな、すごくこの可愛らしい感じのね、滑らかな甘い香りもありますね。やっぱり本当にこのモルトウイスキーだけをブレンドしているっていうところもあって、香りや味わいのこの総量というか広がりがすごくありますよね。最初の香りの立ち上がりのこのピュアでクリーンな香り立ちと、それからほのかにレモンシロップだったりとかアップルキャンディーみたいな香りとか、そして全体的にこの麦芽の甘いニュアンスっていうのがすごく綺麗にまとまってます。そしてやっぱりこのね、アンドフォート対局で飲み比べていただくみたいな意味では、こちらのイチローズモルト、モルトアンドグレーンがすごくいいんじゃないかなと思ってます。やっぱりもともとつながりのある両者でもありますし、ワールドブレンドとしても定番商品で出しているこちらのモルトアンドグレーン、そこからつながりのあった朝霞蒸留所さんが今度はこのワールドブレンドを出したということで、この2つ価格もね近いですから、すごく迷うところですね。飲み比べしてみたいな、気になってるなっていう方はぜひ2本買って飲み比べしてみてはいかがでしょうか。ではいただいていきたいと思います。モルト&グレーンで乾杯。やっぱすごいこの綺麗な香り立ちですね。このやっぱりモルトの後、ブレンデッドモルトの後に飲んでみると、すごく穏やかでまとまりがありますよね。すごく本当バランスが良くて、バニラだったりとか、他にもバナナみたいな、バナナをちょっと熱したみたいな甘い香りと、白い粉砂糖を振りかけた海外の甘いお菓子みたいなね、そういう要素があって、すごくこの洗練されてクリーンで、ちょっとキャッチーな感じというかね、いろんな方に親しみやすい味わいだなとは思います。そして最後はワールドウイスキー青ということで、青もね、なかなか5000円台に乗ってくるので、ちょっといいお値段なんですけれども、ワールドウイスキー、ワールドブレンドっていうところもかなり広めた部分もあると思いますので、こちらも飲んでいきましょう。すごいな、やっぱりこの何でしょうね、スモーキータイプがアードモアと白州ですよね。なのでこの深みのあるスモーキーさはやっぱすごいですね。でも全然このスモーキーが全体的にバチバチっとくる感じではなくて、すごいこの青は複雑味がありますね。こう捉えどころが一個に絞れないような、そんなこう複雑味のある香り立ちと、かすかにブラウンシュガーみたいなこうバーボン的なテイスト、ジムビームの蒸留所が確か入ってると思うんですけども、そのジムビームのこの樽のカリカリに焼けたこのハードチャーしたタイプの樽みたいな香りだったりとか、いろんなこの5大ウイスキーの要素がそれぞれちょっとずつ顔を出しているかのような、そういう複雑味のあるブレンドだなと思います。ちょっと一口飲んでみましょう。口に含むとこうアイリッシュウイスキーとか、それからグレーン系に見えるようなこのクリーミーなね、滑らかな甘さがあって、すごく余韻も綺麗ですね。私の飲んだ中ではこのアンドフォーはですね、このアマハガンのナンバーワンとモルト&グレーンの中間的な位置づけなのかなと思ってて、モルトウイスキーだけですごく香り高くてですね、このモルト感っていうのがすごくしっかりとしている長浜蒸留所の原酒からすると、もっとこの柔らかいモルト感というか麦感が優しく広がってきますね。そして香り立ちのクリーンなイメージと、このとても鼻への通り方が優しいこのイチローズモルトのモルト&グレーンとか、こういう系統からするともっとね、こうまったりとした特徴があるというか、すごくこの優しい味わいになってますよね。なので本当に飲み方を選ばない万能選手、そんなイメージがあります。こうクラスに一人いる、何でもね話を聞いてくれるような、同級生かな本当にっていうくらい、なんか落ち着きのある同級生というかね、お父さんお母さんタイプ的なキャラというか、すごくなんか安心感のある味わいですね。ではこちらでちょっと加水を数滴やっていきましょう。それでは加水したものもいただきたいと思います。加水するとだいぶこのちょっと透明感のある香りというか、クリアな感じになりますね。
ややこの若い感じの香りも、若いグレーンっぽさみたいなところも見えるんですけど、泡々とした香りというか、この若草的なイメージだったり、藁だったりとか、香りはすごくクリーンな感じで、若干ストレートの時よりも加水した時の方がちょっと若々しさが見えるような、そういう風な変化が見えますね。あ、でも飲んでみると美味しい。飲んでみるとすごくこの味わいに主張がそんなになくなって、まろやかな甘みになりますね。ただこう香りや味わいの中に突出したキャラがちょっと消えちゃったかなと思います。ストレートの時の方がもっとこの穀物感と柔らかな甘さとか、そういうのがいろいろ見えてたキャラクターが多かったんですけど、加水してみると味わいのところから、この滑らかな甘い味わいはあるんですけど、そこからあまりこう広がりがちょっとなくなってしまったかなという感じはしますね。さて続いてはロックスタイルでも飲んでいきたいと思います。先ほどの加水でね、だいぶ印象変わりましたので、ロックスタイルで冷えることでどんなキャラクターが見えてくるのか味わっていきましょう。それでは改めてスランジバー乾杯ということでいただきます。ロックにするとだいぶトップのスモーキーだった香りとか焙煎みたいな香りはすごく丸くなりますね。中心にはちょっと糖蜜とか蜂蜜みたいな甘い香りが見えてきます。ではいただきます。なるほどなるほど。ちょっとね、ロックに冷えることで少しこの舌を刺激するような特徴も出てきたかなと思いますね。ちょっと渋みだったりとかトゲっていうのもあって、あの若いブレンデッドスコッチとかにちょっと見えるような若干の糖蜜感と若いグレーンっぽさみたいなところ、そこがもう少しちょっとクリアになってしまったかなというところありますかね。まろやかな甘みは出るんですけれども、少し口に含んだ時のややこうトゲ的な部分というか、ちょっと刺激が出たのかなという感じがするので、加水とかねロックにしてみるとやや若さが見えてくる部分もあるかもしれないですね。もしかしたらこうソーダとかでスパッと気軽に飲む方がこの甘い香りだったりとか穏やかなこの甘さっていうのがもっともっと広がるのかなってイメージは湧きます。なるほど、ロックちょっとね合いそうかなと思ったんですけど意外でしたね。さてそれでは今度は水割りで飲んでいきたいと思います。いつもはロックハイボールなんですけれども、この柔らかな麦の甘い香りが水割りによってもっと伸びないかなということで、ウイスキー1、水大体2倍量くらいで水割りを作ってみました。ではこちらも飲んでいきましょう。乾杯。ではいただきます。あ、香りはねすごく優しいですね。最初のストレートの時に感じたような柔らかな甘い蜜のような香り、それからややウェハースみたいな、ちょっとザクッとしたこの穀物系のイメージがありますね。ではいただきます。あ、水割り美味しいですね。あ、これはね水割り美味しいですね。いいですね。すごくこの舌の周りを柔らかくとろっと包み込んでくれるような甘い味わいがあって、少しキャラメルみたいなイメージとか、スモーキーさはね本当にヒューッと綺麗に抜けてしまって、ほとんどがこの柔らかな麦芽の甘みと蜂蜜みたいな特徴だったりとか、少しこの和三盆みたいな、そういう優しい甘さが見えてきますね。さてそれでは当チャンネルハイボールチャンネルということで、やっぱり最後はねこちらハイボールにして飲んでいきたいと思います。それではアンドホーハイボールで今日も一日お疲れ様です。乾杯。それでは飲んでいきましょう。あ、香りはねちょっと若い感じもあるんですけど、最初の水割りに感じたようなこのちょっと冷えた蜂蜜感というかね、糖蜜っぽさとこの藁というか干し草感っていうんですかね、乾いた植物っぽさみたいなところがありますかね。それからこのかすかに麦芽の香りもありますけども、香り自体はすごくシャープになりますね。では飲んでいきましょう。これはもう美味しいですね。やっぱり安定の美味しさだなと思います。最初のこのストレートで飲んだ時の麦芽の甘みだったりとか、ちょっと焙煎したような香りとかスモーキーさっていうところ、そこにこのちょっと酸味が効いてるっていうところがすごくいいアクセントになってて、ハイボールもすごいすっきりしてますね。
どこのこのクラフト蒸留所にもないようなこの、すっきりとした味わいとほのかな甘みとかすかな酸味というかね、なんていうか、やっぱりこの朝霞蒸留所さんのモルトウイスキーって本当に独自の味わいがあるっていう感じがするんですよね。そこにさらにこの海外のウイスキーが加わって、ハイボールにしてもロックにしてもそれぞれの国のどの特徴のキャラクターが出てるかっていうのがあんまりなくてですね、全体的にこの朝霞蒸留所さんのウイスキーっていうのがすごく中心になってるのかなっていう感じはしました。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回はこちらの朝霞蒸留所 &4 のウイスキー自体をいろんな飲み方だったり、それから飲み比べをしてみて深掘ってまいりました。実際この&4飲んだ方はどの飲み方が美味しかったとか、こんな感想を持ったよっていうことをぜひコメント欄に書いてってください。これから買おうかなと思っている方にもすごく参考になりますので、コメント欄どんどん書いていただけると嬉しいです。このように私のチャンネルでは家飲みの楽しみ方、美味しいハイボールの作り方、テーマ予算別ウイスキーまとめ紹介といった動画数々上げております。他にも関連するおすすめ動画などは概要欄に貼ってありますので、ぜひそちらからご覧ください。他にも Twitter や Instagram、 音声配信のボイシーといった SNS もやってますので、概要欄、固定コメント欄から来ていただけると嬉しいです。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。今日も良い家飲みライフを。またね。引くわけには。あ、香りかなりいいですよ。最初の冷やした時の、ちょっと硬い感じというか単調な香りがすごく今柔らかい甘さになりましたね。じゃあ飲んでいきましょう。あ、待って、お湯割り美味しい。え、お湯割りこれいいですね。すごく柔らかな麦の甘さと、なんだかレモンキャンディーみたいな甘さが出てきて、ちょっとね、塩っ気を感じるんですよね。舌の上に塩っ気を感じるんですが、この&4の温めた方がいいのかもしれないですね。ストレートもしくは、常温から温める形の飲み方の方が。すごいこの柔らかな麦の甘さが見えてきますね。え、これ美味しいな。他にも美味しい飲み方ありましたら、ぜひコメント欄に書いててください。それではまた次の動画でお会いしましょう。See you next time! またね。よろしくお願いします。